きっと僕らは輝きたくて生きる海を探してた。この歌聞いたことがありますか？ありますよ。私は中学校の頃から日本に歌が大好きで、日本に興味を持ち始めました。今もやっと私の夢の国日本に参りました。でもいろいろな出来事があってがっかりしました。夢の国も水の泡のようになりました。初めてラッシュの電車に乗った時、不思議に思ったことがあります。足を踏まれて痛いくせに平気な顔していることです。その時からこれこそ日本人の本当の姿だと思うようになりました。また日本は上下関係の厳しい国だとここに来る前も耳にしたことがあります。今のバイト先で働いている人たちにもそんな厳しい関係は明らかに見られました。上司に会った時はペコペコして、会わない時はバイトの私に上司の文句とか悪口とか言い始めました。なんでただのバイトの私があんたの文句とかいちいち聞かなきゃならないんだろう、直接上司に言えばいいんじゃないんですかと言いたかったこともあります。でももし本当に私の意図通りに上司にそう言ったら多分クビになるのでしょう。同僚関係もそうです。陰で人の悪口とか言うくせに、会った時は嫌うように話し合ったりしています。本心を隠すのがお上手ですねと言いたかったです。相手に不満とかあるなら直接言えばいいんじゃないですか。そうすれば気持ちもすっきりするんじゃないですか。本心を隠すなんて結局一番苦しんでいるのは自分だけじゃないんですかと思いました。そういえば私は日本の歌が大好きで日本に興味を始めましたと言いましたよね。日本の歌の歌詞は前向きな勇気をもらえるようなものが多くて、そのメッセージは素直に心に響きました。例えば一人一人が持つその大きな希望という宝物が君の隣の笑顔となり、そういう歌詞は気持ちがすっと心に届く歌だと思っています。悲しい時も辛い時もそんな歌を聴くと、なんか心が癒されたように立ち向かう勇気が湧いてきました。素晴らしいものだと思っています。歌もただの歌じゃなくて、それは多分歌手たちの心の叫びかもしれません。歌手たちは自分の体験を素直にみんなに伝えようとしていると思ったのかもしれません。そしてそれは聞き手の隠された心を呼び覚ましたがっているのかもしれません。私はそう思っています。本心を隠すことや隠された足を踏まれても平気な顔している人もいるし、直接相手に言わないで陰で人の悪口を言う人もいます。でもこういう生活社会でも心を出して素直に心を歌うような歌があります。本心を隠している社会では歌はただの歌じゃなくて、それは何か意味があるのでしょうか。歌は現実からの逃げ道なのでしょうか、それとも慰めなのでしょうか。私にはよくわかりません。本心を隠すことや隠されたことにもまだ慣れていません。それは好きじゃありません。でももう少し理解してみたいと思っています。以上です。ありがとうございます。